次々と数が増えすぎてやり直してる。スパッとすぐにつけるのが皆さん目指されます。
なんか半分変わってませんか？なんかもう見てさ、今ちょっと違うのがあるから違うかと思ってボルト止めしてある。でもいや、これより大きい。いや、大きくない。あ、そうなの。ボルト止めしてある。ボルトで止めてある。看護とか好きで。そうなんですか。あの人意外とすごい人ですよね。